475号岡山行きです。自由席は前より2号車から5号車です。停車駅は品川、新横浜、静岡、浜松、名古屋、京都、新大阪、新神戸、石明石、姫路、相生、終点岡山の順に停車します。16番線、電車の列車は14時3分発、光475号岡山行きです。光号、もう間もなくの出発になります。光号ご利用のお客様はご乗車になりましてお待ちください。でも、東海道新幹線をご利用いただきましてありがとうございます。光号、もう間もなくの出発です。最後、岡山行きがまもなく発車。